こんばんは、ゆうかです。最近皆さんに顔色が悪いよとか、頬がこけて見えるとか、心配のコメントをよくいただくようになったなと思ったので、今回照明を追加して撮ってみています。この照明で改善されなかったら、元々の私の顔色が悪いので具合が悪くないんだなと伝われば幸いです。と前置きはここまでにして、今回作っていくのはこちら、じゃーん、マスターグレードエクストリームのユニコーンガンダムを作っていきます。こうやって持つのも大変なくらい重いです。ユニコーンガンダムを作るのも、マスターグレードエクストリームを作るのも、バージョン過渡期を作るのも初めてなので、どれぐらい時間がかかるのか本当に未知数です。何日かに分けて撮影をして、動画は前後半で作って出したいなと思っています。ただでさえユニコーンガンダムはパーツが多そうなんですけど、専用の台座がついてたりとか、サイコフレームも光るようなので、相当時間がかかるんだろうなとは思います。楽しみながら頑張って作っていきたいと思います。それでは本編をご覧ください。それでは早速開けていきます。今回は箱が大きいので床で開けていきたいと思います。まず開けてすぐのこのランナーの量を見て、ちょっとおじけづいた私がいます。説明書もこんな感じで、かなり分厚い冊子になっています。作り方も結構細かそうで、作る前からかなり不安になりました。こんなにたくさんのランナーにデカールもすごい量です。光らせるための LED シートもあります。こんなに難易度が高いもの、果たして作れるのでしょうか。それでは順番に沿って進めていきます。まずは台座です。使用するランナーだけを並べて作っていくことにしました。台座は大きいので、パーツを組むことはさほど難しくありませんでした。ただ厄介なのがこの制御ユニットです。開けるとこんな感じになっています。発光させるための電源になるんですけれども、こういったものを使ったことがなかったので、ちょっと配線に戸惑いました。パーツの中に組み込む際は挟まないように気をつけないといけないし、パーツが稼働した時にうまく動くかもチェックしなきゃいけないので、そこが大変でした。メインの台座はこんな感じで割とすぐに作れました。次はシールドの台座を作っていきます。こっちの方が線が細かったので、さっきの台座よりも慎重に組み立てました。こちらの台座は裏側に配線をリールのように収納することができます。電源である大元の台座と離して使う際は、この配線を伸ばすことになるので、あまり強く巻きすぎないぐらいがちょうどいいのかなと思います。大元の台座にくっつけておけるのでなくさずに済みます。同じものをあと2つ作ってドッキングさせたら台座の出来上がりです。こんな感じでかなり大きいです。次は LED シートの準備をしていきます。これが本体の中に入るわけなんですが、事前にシートに記されている山折り谷折りの印に沿って折り目をつけることによって、組み立てる時に分かりやすいようになるようです。すべて折り目をつけてこんな感じです。ここからやっと本体です。まずは胸部を作っていきます。
全体的に言えることなんですが、サイコフレームの部分にはクリアなパーツや半透明のパーツを使うようです。これまで作ってきたものはちゃんと色がついてるランナーだったので、とっても斬新でした。操縦席にはバジーナを座らせることができます。また操縦席はユニコーンモードとデストロイモードを選べるようになっています。私はデストロイモードで作りました。こんな感じです。ここからさっき曲げておいた LED シートを入れ込みながら組み立てていくことになります。 LED シートはちゃんと図面の位置に来ないと正確に光らないと思ってかなり慎重に作りました。パーツの数は多いし、いつも以上に図面が複雑で難しかったです。胸部だけでかかった時間はなんと約60分。先が思いやられます。シックハックしながらも胸部はこんな感じにできました。 LED シートがピロピロしててちょっと邪魔ですね。この時はまだ変形のギミックが分かっていなかったのでぎこちないですが、開けると中のバナージも見ることができます。続いて腰を作っていきます。ここでいう腰はスカートの部分ではなくって機体の腰から足の付け根までを作っていきます。腰もかなりのパーツ数で、かつ LED シートをそれぞれの足に出さなきゃいけないのでちょっと大変でした。近くで見るとこんな感じにできました。足の付け根の可動も問題ないようです。ぐるっとこんな感じになっていて、後ろのここに電源をさせるようになっています。作り始めたのが遅かったので1日目はここまでで翌日に続きます。前日の疲れか首と肩が痛かったので、肩には湿布を貼って首にはマグネループをつけてお送りいたします。痛みに負けずに頑張るぞ。2日目は足から作っていきます。足は動くギミックがある箇所が多いからか、パーツ数も工程も一番多かったです。大きさはそれなりにあるので組み立てるのが難しいというわけではないんですけれども、工程が増えるとその分時間がかかってしまいますよね。LED シートは膝下のこの部分で終わりになります。先につけといた折れ線をガイドに説明書を見ながら間違えないように入れ込みます。手で思ったようにできないところはピンセットを使って入れ込みました。 LED シートが収納できたら、その上に半透明のパーツを重ねて、さらに白色のパーツを重ねます。この時点で LED シートの配置が間違えてたら本当に絶望的な気がします。果たして合ってるのでしょうか。かなり時間がかかりましたが片足ができました。同じようにもう片方の足も作ります。ユニコーンガンダムがデストロイモードに変形することは知っていたのですが、こんなに動くところがあるんだって知らなかったので、本当に足は大変でした。作ってる時はやたらパーツが多くって何なんだって思ったんですけど、完成してちゃんと動かしてみるとこの一個一個のパーツがとても大事なことがよくわかりました。それは後編のお楽しみということで。ちなみにこの日はすっぴんメガネで作っているので、これ以上画角が引けないので、ぜひ手元を見てください。やっと両足ができました。かかった時間はなんと140分。
2時間を超えています。この段階ではまだちゃんと変形の仕方のページを見ていないので、ぎこちなく動かしていますが、かなり動くのがお分かりいただけますでしょうか。続いてスカートを作っていきます。さすがの私でも集中力が切れるので、チョコで補充しようと思います。明治チョコレートの対象商品2つ購入して応募すると、抽選で2400名に明治アーモンドチョコレートオリジナルカラーのジオングプラモデルが当たるということで、私も早速チョコレートを食べて応募しようと思いました。脳への栄養補給が済んだので、ここからサクサク進めていきます。スカートも変形するので、結構パーツが思ったよりも多かったです。それでも足に比べたら全然楽ちんでした。こんな感じにできました。近くで見るとこんな感じです。このように動かすことができます。次は腕を作っていきます。腕も足と同様に LED シートの終着点があるので、目的の場所にちゃんとライトが来てるかどうか確認しながら、間違えないように組み立てました。導線の指示もこんな感じでたくさんあります。手はこんな感じで雲みたいですね。曲げ方が悪かったのか、指が結構ポロポロ取れてしまって、どうにかならないものかなと思いました。以前コメントでパーツが緩い場合はボンドを使うといいよと教わったので、それぞれに厚みを出して接合してみたんですけれども、それでもポロポロ落ちてしまったので、指はしょうがないのかなと思いました。片腕ができました。もう片方も同様に作って両腕ができました。次は肩を作っていきます。肩も動くギミックはあるものの、さほど難しくなく、あっという間にできました。近くで見るとこんな感じです。変形をさせるのには結構コツがいいそうなんですが、こんな感じに開くことができます。次は肝心な頭を作っていきます。頭も LED シートの終着点になります。ユニコーンモードとデストロイモードの顔がそれぞれどちらかが前にあるとき、もう片方が後ろに下がって収納できるようになっています。顔を入れ替えるだけじゃないというのも再現度が高くてクオリティが高いですよね。こんな感じにできました。最後にバックパックを作ります。バックパックも動くギミックがあるんですね。他のキットだったら数パーツで終わる気がするんですけど、ユニコーンガンダムはそうはいかないってことですね。ボディとくっつけたらユニコーンガンダム本体の完成です。素組みの状態でこんな感じなんですけれども、どうでしょう。すごい凛々しくてかっこいいなって思います。作りもすごく細かくって、さすが2万円を超えるプラモデルだなと思います。まだ変形もさせてないし光らせてもいないんですけれども、満足度がすごく高いです。次回後編でちゃんと光らせることができるのか、こうご期待ください。ということで、今回はマスターグレードエクストリームのユニコーンガンダムをここまで作りました。正直こんなに時間がかかると思っていなかったので、肩も腰も首もめちゃくちゃ痛いです。
まだ途中なので、この続きは後編で作っていきたいと思います。後編の動画では完成をさせて変形もさせて光らせたいと思っているので、そちらもお楽しみに。最後まで見てくれてありがとうございます。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。